どうも、虹色ライダーでございます。虹色音声始まりました、ひっそりと。今回はアーティストの好きな曲トップ10ということで、僕の個人の好みをただ発表するというコーナーでございます。今回はですね、TOKIO です。はい。ジャニーズが続いてますので続けます。はい。ということで TOKIO、まずは10位から6位。こんな感じです。10位、ラブラブマンハッタン。9位、どいつもこいつも。8位、愛の嵐。7位、ディングドングでいいよね。6位、花歌です。はい。TOKIO はね、僕はもうジャニーズとあんま思ってないですね。もうバンド、一つのバンドっていう感じで見てますね。うん。好きですよ、TOKIO はすごく。はい。というわけで、5位からいきたいと思います。5位、溢れる思い。この曲はですね、確かカップリングか、まあ両 A 面だったか2曲目だった記憶があるんですよ。シングルの1曲目じゃなくて。うん。あ、すごいいい歌と思って、よく聴いてましたね。うん。これは、ある意味、これ隠れた名曲みたいな感じかな。そんなに有名じゃないと思うんですよね、この歌。知られてないかなと。まあすごく正統派なポップスっていうか、うん。かっこいい感じの歌です。4位、君を思うとき。唯一買ったシングルなんですよ、これ。新品で。うん。すごい名バラードなんですね。君を思うとき。まあ、サビの盛り上がりも、二重であって、もう最初から最後まで、あ、いい曲っていうのが、もうビンビンに伝わってくる曲ですね。4位は君を思う時です。はい。3位、ラブユーオンリー。はい。これデビュー曲ですね。もう TOKIO といえばみたいな感じもありますけど、まあ、ジャニーズってやっぱデビューのその最初の曲を結構力入れる傾向があるっていうか、まあそこに関してのこう、大衆を引きつける力っていうか、はすごいなって思うんですけど、まあ TOKIO、僕その、ジャニーズのその最初の曲っていかにもジャニーズっぽいっていうか、それを表す感じが、どっちかといえばあんまり好きじゃないんですよね。その嵐の嵐とか、V6 のミュージックフォーザなんだかとか、なんか、キンキもガラスの少年あんまり好きじゃないんですよ。別に嫌じゃないけど、なんか、っていう感じなんですよね。ただ、TOKIO だけはデビュー曲が良かった。うん。なんか、ジャニーズっぽいんだけど、歌の内容とかはね、何よりメロがめっちゃいいっていう。で、まあ、掛け合いもあって、そのね、山口くんが歌うとこもあるじゃないですか。こうちゃんとバンドとしてなんか成り立ってる感じもあって、なんかすごい、ジャニーズっぽい感じの歌なんだけど、それとはまたちょっと違う路線っていうか、で、すごい好きな歌ですね。うん。で、なんかすごいスッと入ってくるメロディーラインが、馴染め、るなーっていうのはあって、すごい好きな曲です。はい。3位、Love You Only です。2位、Oh Heaven。はい。4位の君を思う時と両 A 面だったんですよ。で、まあ、この曲もあったから買ったっていうのもあるんですけど、これドラマの主題歌でね、天国に一番近い男って松岡くんが出てたドラマで、それもすごい好きだったんですけど、もうこの曲すごい、僕の中ではヒットでしたね。なんか、どっちかといえば、こう、おふざけソングっていうか、なんか、シャカシャカみんなで踊るような、感じで、僕のこう、正統派が好きな僕としては、あれなんですけど、なんかそれを覆す、まあ、メロの良さですね。うん。そんな、なんか、シャカシャカ、イエイイエイみたいな雰囲気出てって、なんか南国チックなね、雰囲気出てて。でも、ちゃんと歌としてしっかり成り立ってるのが、あ、すごいいい曲だなっていう。うん。新しい感じがして、すごい好きです。第2位は、Oh Heaven です。はい。そして、それを抑えて、第1位は、Love and Peace です。はい。もうこの曲はですね、まずかっこいいです。サビの入りとか。うん。まあ、全体的にそうなんだけどね、この永瀬くんの、こう、かっこよさ、ボーカルの力強さみたいなのを、すごく、表してる曲かなって。で、まあ、
それプラスこうバンドとしてのこう一体感っていうのもなんか出る曲で、ラフラフラフとかね、あの辺とかすごいいいなって思うし、まあ本当バンドの曲だなって思いますね。ジャニーズの曲なんて1ミリも思わせないぐらいかっこいい。あ、そのジャニーズの曲っていうものに僕の中のちょっとした偏見みたいなのあるかもしれないですけど、うん、そんな感じがすごくしなくて、うん、すげえいい歌です。はい。Love and Peace。シングルですよ、これ。はい。以上ですね。TOKIO の好きな曲トップ10。はい。まあ、ほとんど、シングル曲ですけども、まあ、他にも結構いい曲ありますよね。まあ、ちょっと入らなかったですけども、僕はこんな感じになっております。ちなみに、桜庭雄一郎の、一人ぼっちの歯ブラシは入れてません。あの歌も好きですけど、あれは別かなと思って、はい、入れませんでした。ということで、今回は以上でございます。聞いてくれてありがとうございました。共感される方は高評価お願いします。いや、この曲もあるぞという方はコメントなどいただけたらと思います。虹色音声終わります。さようなら。